とことんやり込む、どうも、なおちんです。さあ、今日も、マイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、今日は新しく入手した、このユニーク装備、使っていきます。これだね。星なき夜。かっこいいね。かっこいい。で、かっこいいだけじゃなくって、この装備、おそらく最強です。今までの武器で最強だと思う。ユニークスキルが超過ダメージが近くのモブにも及ぶというやつになってます。とにかく攻撃範囲が広い。これ2回目攻撃した時に地面がボコーンってなるじゃない？このボコーンがすっごい広範囲にダメージを与えます。怒りぐらいの範囲を誇ります。で、ダメージもすごいのよ。これ。普通に攻撃して、260万から500万。とんでもないですね。で、これ、キノコ使えばもっと速くなるからね。キノコ使えばこれぐらいの速さになります。で、力のポーション、食べますと、こうなります。390万から740万。すごいよね。で、もっと上がる。うん。奈落の攻撃。奈落の攻撃を入れると、これです。まあ、1500万から3000万。すげえよね。このダメージ。えぐすぎる。とんでもない。で、まだまだ上げれるのよ。奈落の攻撃プラス、ドラ。ドラだったら、こんな感じ。8900万とか意味が分かんないダメージがもう訳が分からなくなってんのよ。なんだこのダメージは。7000万とか8000万、とんでもない。でもう1段階上げれるよね。2発目のこの叩き落としの攻撃をこれ、影のポーションでサプライズアタックを繰り出すというやり方でもうちょっとダメージが上がると思います。待ってよ、どうだ。あ、7300万か。あ、でもまあかなりダメージはいくよね。はい、まあとりあえず使っていきましょう。すごいよ、すごいよ本当。それでは、始める前に、ついてるエンチャントを紹介しますね。これです。エーリー、アンチャンティング、エーリーです。エーリーはダメージ 33% 増加なんだけども、この星なき夜、もともとの攻撃力が高いので、33% 増加が、とんでもない効力を発揮してくれてます。すごいね、威力が上がる。で、アンチャンティングって、もともと弓のエンチャントだったんだけども、アプデで武器にもつくようになったんだよね。で、武器でついてたんで、つけてみました。で、この能力を見てみると、エンチャントを持つ敵に対して、飛び道具のダメージが増加するって書いてあるんだけども、これね、飛び道具じゃなくてもダメージ増加しました。うん。もうこれ完全にね、すごいエンチャントに変化したね。これ弓だったからちょっと微妙だったけども、武器だから強い。うん、無条件で、この武器の通常ダメージがエンチャントの敵にとんでもないダメージを与えるようになったので、すっげえ使えます。いくぞ、まあ、こんな感じですね。うん、エンチャントの敵でも簡単に粉砕していきます。で、回復がね、ついてないんだよな、今。回復ついてないんだけども、これを、回復付きの、あ、いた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 い。ちょっと待って、痛かった。今のなし。今のなしだ。回復したいならば、HP6% 吸収がついてるスパイダーアーマーか、ウィザーのアーマーをおすすめします。まあ、できるならばね、スパイダーアーマーの方がいいっぽいです。攻撃速度 25% 乗ると全然また違ってきたので、ウィザーのアーマーよりもス
パイダーアーマーを装備した方が良さそうだね。はいはい。で、これね、囲まれても死なない。全く死ぬ気配がなかった。驚いたね。まさかの不死身装備。よっしゃ。で、ちょっと、あれだね。力のポーションがちょっと出てくれれば嬉しいかな。多分力のポーションなくても死にはしないと思うんだけどね。ちょっと囲まれてみるね。いきます。こんな感じ。囲まれても全然死ぬ気配なし。普通死ぬよ。普通全然死んでいくんだけど、全くその気配がないので、いや、いいね。はいはいはい。囲まれても、エンチャの敵に囲まれても余裕、余裕撃破。ただボスと1対1の時は、他の武器の方が、いいところがあった。でもこれでもね、全然早い。やっぱり奈落の攻撃が実装されてるんで、あの攻撃が本当に強い。奈落は強いね。あれでダメージが、どんぐらい ?6 倍 ?6 倍だったっけ。あ、いやいや、4倍だ。4倍になるから、それでもう十分ダメージ与えれるもんね。これ、鋭利じゃなくて、クリティカルでも、全然良さそう。クリティカル追い打ちでも、全然やっていけそうだね。はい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 。でも、鋭利2つで、俺結構、これ満足してます。かなり強い。じゃあ、どんだけ囲まれようが、まず死なない。素晴らしいね。とんでもない装備が出てきてくれた。で、しかもこれポロッと出たやつなんだけども、あれだね、エンチャントもすごいのついててくれて、かなり満足してます。まあ、ポロッと出たっていうか、デイリーだよね。デイリークエストで出ました。まあ、だからかもね、パワーが254なのよ。かなり高い。普通に出るやつではありえない、攻撃力をしてるんで、むちゃくちゃいいです。じゃあ、奈落の攻撃を使って倒していきましょう。入ってる?入ってるね。とんでもない。すごいよね。この単発単発の攻撃が、このダメージって、ありえない。めちゃくちゃ強い。奈落を入れて、ボスを行くと、気持ちいい。まあまあ、1対1だったらもっと強いやつがあるちゃ思うんだけども、この雑魚戦でもボス戦でもかなり使っていけるってことで、この武器、本当おすすめします。ゲットしてみてください。星なき夜、超過ダメージが近くのモブに及ぶってやつ。素晴らしい武器が出てきました。やってみてくださいね。では、またやっていくので、チェックをよろしくお願いします。そして、チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。